レオン様からの命令とはいえ、あなたたちと再び戦うことになるとは思わなかった。今からでも遅くはない。剣を引くんだ。そうはいかぬ。私がレオン様から受けた命令は、あなた方を迎え撃つこと。逆らうベアード。我が敵を撃て。烈風よ、吹き荒れろ。調子がいいみたいです。うわっ。烈風よ、吹き荒れろ。
やるな。大切なのは心の強さ。まだまだ上を目指し
もう一度聞くぞレアード。今からでも遅くはない。剣をくどい。私はレオン様のご命令に従うまでだ。ねえエルヴィン、どうしてそこまでレアードの説得にこだわるんだい？レアード殿といえばレオン殿の腹心。そういうことだ。行くぞエルヴィン。